アレクサ、ロボバッグ使って掃除再開してください。ロボバッグ G30 が掃除を再開します。アレクサ、ロボバッグ使って充電ステーションに戻ってください。ロボバッグ G30 が充電ステーションに戻ります。充電中です。充電ステーションに戻ります。充電中です。うわ、すげえ。充電中です。
OK Google、掃除して。